皆様こんにちは。宇治原実です。日本を元気に、日本人の美徳チャンネルです。本日のテーマです。東条英機の爆弾証言その3回目。日本の本当の戦いは迫り来る共産主義だった。先の大戦では誰もが日本はアメリカやイギリス相手に戦えたと信じています。しかし当時の指導者は日本の本当の敵は共産主義だと認識していました。どういうこととお思いでしょう。本日は日米双方の本当の敵が共産主義であったことを3つの証言からご紹介いたします。皆様の歴史観が変わるかもしれません。第一の証言をご紹介します。マッカーサーは朝鮮戦争の対応でトルマン大統領から解任されます。そのうちマッカーサーは米国上院軍事外交合同委員会で公に証言しました。アメリカが過去100年に太平洋で犯した最大の政治的過ちは、共産主義者がシナにおいて勢力を増大していくのを目下黙って見過ごしてしまったことである。日本をシナ大陸と満州及び朝鮮半島から締め出して勝利したと思いきや、彼は朝鮮戦争で初めて気づいたのです。日本は中国を侵略したのではなく、防波堤として共産主義と戦っていたのだと。アメリカの本当の敵は日本ではなく共産主義だったと気づいた時には、すでに日本の全土を焦土とし、1000名以上の指導者と兵士を処刑した後でした。以後アメリカは今日見る通り共産主義と戦い続けています。この戦争では日米欧州も大いに傷つき、売るところはほとんどなかったのです。その筆頭がイギリスで、戦争で疲弊し、世界中の植民地のほとんどを失いました。逆にソ連と中国が漁夫の利を得ました。先の大戦の本当の勝者は共産主義だったのです。朝鮮戦争を通して欧米は共産勢力の浸透に目覚め、赤狩りを行います。しかし時すでに遅し。ルーズベルト大統領の側近に多数の共産主義者がおり、アメリカの政策が誘導されていたこと、また戦後マッカーサーに代表される GHQ の中に工作員が多数おり、日本の弱体化を図り、共産勢力が浸透するように工作していたのです。今日アメリカはその罠に深くはまっています。第二の証言です。共産主義の脅威を最も強く認識していたのが欧州です。 EU の視点で日本の状況を見ると、日本の正当性がより明らかになります。今日のウクライナは明日の日本です。これはヨーロッパの地図。左が第二次大戦前、右が大戦後です。第二次大戦後、ソ連は東ヨーロッパを力ずくで共産化しました。今日のウクライナとロシアの戦争はそれを如実に物語り、世界が共産主義の脅威を改めて認識しました。何十年経っても変わらないと。ヨーロッパ統合運動の父と呼ばれるリハルド・クーデンホーフ・カレルギー博は日本人の母を持ち、彼の日本名は青山栄次郎です。彼が戦前から主張したヨーロッパ連合の理論は、日本の大東亜共栄圏の理想に触発されたものでした。欧州の統合は明らかにソ連の脅威に対抗するものです。欧州が一つにまとまらなければ共産主義を止めることができないという危機感から生まれました。彼は日本の良き理解者でした。例えば、1931年に満州事変が起きた直後、欧米の多くの人々は日本を非難しました。しかし彼は、日本のその行動が中国の無政府状態に発したやむを得ぬ処置であり、またソ連のアジア侵略を阻止するためだったと認識しています。彼は言っています。今、日本は極東におけるロシアの共産主義とシナの無政府状態の土塔をかぶって立つ岸壁である。日本が共産主義の脅威を感じていることは欧州と同じである。日本はソ連邦のアジアを阻止する唯一の強国であると述べ、日本に信頼を寄せました。第三の証言です。東条英機歴史の証言、渡辺正一より引用させていただきます。東条さんは述べています。1、日本にソ連侵攻の意思は元よりなし。日本にはシベリア侵略はもちろん、それを意図したこともありません。この図は終戦の昭和20年夏、ソ連の満州国や日本の北方領土への侵攻図です。ソ連は東亜、アジア侵略を虎視眈々と狙っていました。逆に、日本は戦々恐々としてその防衛に苦労し続けてきました。満州国建国も、満州が侵略されないようにということであり、日本陸軍の対蘇作戦の本質は、ソ連に対抗する防衛であります。と、東條さんは言っています。日本はコミュニタリズム、共産主義の勢力がアジアに出ることに非常に警戒心を持っていました。共産主義が東アジアに浸透することを
防がなければ、日本国内の統治は破壊され、アジアの安定が撹乱され、ひいては世界平和が乱されると考えました。2、共産主義による破壊工作への備え、共産主義から皇室転覆という命令が来ていることを日本政府は掴んでいました。また、シナ事変は中国共産党が第一の原因を作りました。日本はアジアが共産化するのを防ぐため、障壁となると東條さんは述べました。この政策が間違っていなかったことは、第二次大戦が終わって2年を経過した今こそ明らかだと東條さんは述べています。実際、東條さんたちが処刑されてから2年も経たないうちに朝鮮戦争が勃発します。引用は以上です。日本は中国に侵略戦争をしたと多くの日本人が今なお信じています。しかし、日本は戦争拡大を止めようと努力しましたが、共産勢力は日本軍を中国大陸の奥へと引きずり込み、戦争の拡大と日本の弱体化を図ったのが真相です。日本の敗戦処理として共産化するつもりでした。以上、3つの証言です。さて、先の大戦では中国も北朝鮮も産声を上げたばかり。核兵器は終戦直前までゼロでした。あれから77年。世界の核兵器はなんと13,000発。日本は現在、ロシア、中国、それに北朝鮮という3つの共産主義国家の脅威にさらされており、そのどれもが核兵器を持っています。ロシアと中国は日本近海を取り囲むように共同で航行し、北朝鮮はミサイルを頻繁に撃ち込んできます。中国は世界第二の経済、軍事大国に発展し、覇権主義は拡大の一途。共産国の中国とロシアが手を組めば大変な脅威です。今回の参院選の最大の争点は日本の安全保障ですが、ピリッとしません。政治に無関心な背景には、大戦当時と同様、共産主義の工作が深く浸透している証拠です。先の大戦で日本がロシアの脅威に迅速に対抗した時とは、比べられない危険な状況ですが、逆に危機感があまりに乏しいのです。改めて、東條さんたちの見張り人としての見識と勇気に驚嘆します。皆様はいかがお感じになりましたか？それでは次回のご案内です。東條英機の爆弾証言その4回目。海軍の真珠湾攻撃を東條首相は直前まで知らなかった。チャンネル登録のベルマークとよろしければ高評価ボタンを押していただければ嬉しいです。本日は最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。日本を元気に。